タンパク乙女。プロテイン飲料って多くがホエイ、ミルクのプロテインを使ってるんだけど、私はできるだけソイプロテインを選ぶようにしていて、でいくつかソイプロテイン試したんだけども、これはソイとホエイミルクのプロテインをミックスしてるスタイルだから、ちょっと試してみようと思って買いました。もちろん添加物が悪いもの入ってないってことで選んだのもありますけれども、プラスアルファの要素として、ビタミンであったりとか、この栄養補給がタンパク質以外の部分でも十分に満たされるなというところも魅力です。すごいいっぱい種類があるんだけども、お試しなのでアソート、いろんな種類のがちょこちょこって入ってるのにしようかと思ったんですよ。でアソートにもいろんな種類があって、スリースリースリーって感じ でその中でも、試しなので私が好きそうな3種類が入ってる冬カフェアソートっていうのにしました。ほうじ茶ラテ、キャラメルラテ、カフェラテ、シェーカーっていうんだっけ、これついてくるの知らなかった。ちょっと開けてみる。あ、メモリがある。ここに100から350までのメモリね。で蓋はゴムパッキンがついていて、で漏れないようにシェイクできるんですね。カフェラテ、キャラメルラテ、ほうじ茶ラテ。なんでソイとホエイのミックスしたプロテインにしてるかっていうのがちょこっと書いてあるんだけど、まずソイプロテインにする人って低カロリー低脂質っていうところで、ダイエット的な意味合いがあると思うんだけど、でホエイの良さは人間に必要なアミノ酸がバランスよく含んでる、動物性だからっていうのもある。割とこう筋肉もりもり系のマッチョマンの方はホエイプロテインを飲むことが多いかな。でダイエット志向の女性が主にソイプロテインを摂取してるんじゃないかなと思うんだけど、その両方のバランスが重要だっていうことが書かれています。でお砂糖、不塩、ノンシュガーだけど、こう甘み、なんでこうスイートを出してるかっていうと、ラカンカを使ってるんです。ラカンカ、ビタミン B1 と B16、ビタミン C、ビタミン E、これは抗酸化作用がありますね。葉酸です。さらに、美容目的かな、これはコラーゲン、ヒアルロン酸、コエンザイム Q10 とポリフェノール、これは抗酸化、アンチエイジング、エイジングケアとかで使われる。ヘム鉄は亜鉛ですね。オリゴ糖、食物繊維、乳酸菌、なんかもうこれだけで十分栄養素は補えるかなとは思うんですよね。飲んでみます。じゃあちょっとこれ洗ってくるね。3種類で1種類あたり5パックだから15パック入ってるのね。何からいこうかな。今回3種類をね全部試してお伝えしようかと思うので、甘いキャラメルを最後に持ってこないと舌がねおかしくなるかもしれないから、ほうじ茶ラテからいこうか。じゃあほうじ茶ラテむせるねちょっとね、なんかほうじ茶の私の印象はブラウンって感じなんだけど、色味はなんかグリーンがかってるかな。パウダー細かいからゲホゲホ注意しないとね、特に喘息持ちだからね。抹茶の香りがするかな、抹茶の。でも確かにほうじ茶、ほうじてるかって言われると、ほうじ茶のなんか抹茶寄りって感じ。私あんまりなんかこういうシェーカー使わないで牛乳パックの中に突っ込んで適当にやってきたので、ちょっとちゃんとね測ってやりましょう。これが、15g で、ミルクをね 120g、 あ違う、グラムじゃない、ミリリットル、120ミリリットル
入れるっていうんだけど、目盛りがね100の上が次150なので目分量ですね。どうだろうな、ちょっと濃いめのにすべきか、今の段階でだいたい100。もう気持ちよいしょ、120ぐらいかな多分ね。もう牛乳使いましたけど、まあソイミルク使ってもいいかなと、豆乳をね。うん、なんか匂いした、いい匂い、お茶茶系をすごいクンクンしてる、クンクンクン。寝合ってるってキュッとね、パッキンがしっかり締まってくれるね。じゃあちょっと軽く混ぜるね。軽く混ぜても、あ、結構すぐに混ざるね。ちょっと本気の混ぜ方をしなくても割と混ざるかも、簡単に。でも漏れてこないね。何回ぐらいやるとか書いてなかったけど、じゃあちょっと欲しい。泡立ちすぎ。あ、でもそんなにブクブクな泡になってない。いい感じ。もういいか、大体。違うのじゃないの、ごめんね。色がね、うぐいす色。このまま飲むのかな。よいしょ。こんな感じ。じゃあちょっとこれね、なんか大きい口だから洗いやすかった。拭き取りやすい。ほんといいよね、大きい方が。でマックスこれ500まで目盛りがあるので、あ、違う、350です。なので、うーん、うん、なんかね、なんだろう、こうぬるっと、ぬるじゃないな、なんだろうな、ドリンクだけどスッと入っていくっていうよりも、こうお腹を満たされる感じ。甘さはね、私超甘党だから、もっとね甘み欲しい気はするけど、まあ普通ほうじ茶甘くないから、そんなにほのかなお茶の甘みはあっても、明らかに通常のほうじ茶よりも全然甘い。だけどスタバの抹茶フラペチーノとかに慣れちゃってると甘さが足りないって感じるかも。ラカンカの甘さね、人工甘味料使ってないからね。うん、あ、いいね、全然あり、これに慣れた方がいいね。うん、なんだ、合格です。 NEXT カフェラテ。なんかね、色がブラウンかと思いきやホワイトが中心で、ちょっとグレーがかってる感じ。なんでだろう、ミルクが多いのかな。カフェラテのうちこうミルク成分が多い、嬉しい、うん、コーヒー牛乳、日本的に言うとコーヒー牛乳って牛乳が中心で、それのコーヒー味みたいな感じで、コーヒー屋さんに行くとあくまでもコーヒーがメインで、そこにミルクであったり他のものがこうプラスアルファされるっていう感じだけども、私はねこうミルク中心派なので、多分ね、この色的にミルクっぽさが強いんじゃないかなと期待して、香りはね、むせないようにね注意して、ちょっと透明から、あ、ん？なんだこれ、甘い香りがすでにする。え、コーヒーっぽさが分かんないな、逆に。コーヒー入ってるよね、ココアパウダーという名前で入ってますかね。あ、カカオエキスも入ってる。まあ試してみますか。洗ってきた。じゃあカカオ
ます。グレーホワイトですね。こう入れて、120ね、120入れすぎ、110ぐらいか、もうちょっと多分大丈夫。じゃあこれでシェイクします。パウダーが細かいからなのか、この簡単な混ぜ方でも結構混ざってくれるね。毎回ね、ワンコが反応するからね、香りがいいと。太いからちょっと泡立ってる。どう？グレ、あ、甘い。どうしたの？さっきのパウダーの時よりも甘い。いいじゃん。あ、これ好きだ多分。香りで甘い。練乳って感じ。あ、これいいね。ちょっと待って。美味しそう。こういう香水があったらいいな。うん、香りだけでも結構幸せだね。うん、これいい、これいい。大きいの買う。うん、うん、これ飲みすぎちゃうんじゃない？十分甘い。なんだろう、これもラカンカの量が違うんだろうか。さっきはほうじ茶、ここに生クリーム乗っけたいな。合格っていうかもう想像以上。なんだろうね、同じラカンカを使って甘みを出しているのにむちゃくちゃ甘く感じた。なんで？量の関係？なんだろう。超いい、これ超いい。ちょっとじゃあまた洗ってきます。キャラメルラテ、もう名前からしておやつ感満載でしょ。大丈夫かな、なんかカロリー取りすぎないか。あ、カロリーはね、これ一つで、これ 15g なんだけども 55.95 だそうです。ちょっとカロリー全部比較してみようか。カロリーだけね、ほうじ茶ラテが一番なんかカロリー低そうな気がするんだけど、それでも 54.9 キロカロリーでございます。 54.9、 これはやっぱりラカンカとかね、その甘みはねちゃんと入れてるから50は超えるかな。次にめっちゃうまかった超美味カフェラテ、これはね 55.95 でも54とか55とかの違いでしょ。そして3つ目挑戦しますのはキャラメルでございます。 55.95、 カフェラテと同じかな。同じだね、カフェラテと。なんか甘さ期待してる。でも期待して違ったらこうがっかり感があるので、まあもう冷静にチャレンジします。なるほど、じゃあちょっと開けていこうかな。パウダーがねホワイト系、これいいぞ。きっとキャラメルだからラクダ色、ちょっとこれは好きそう。え、なんかビール候補が上の方に来てくるね。ちょっと楽しみなんだけど、期待感をねこう高く持ちすぎるのは良くないからね、期待してない状態からスタートします。なんでこんな臆病なんだ。さっきよりも、さっきの甘いことは甘いんだけど、さっきの甘さと違うな。ん？粘度が高い感じ。キャラメルっていう名前では入ってないね。でもまあキャラメルラテ風味だからキャラメルを入れてますよってわけじゃないんだけども、何かでキャラメル感を出してるわけだから、飲んでみますかね。うん、甘味料ラカンカだね。人工甘味料が、まあ、最近でいうとの WHO が、アスパルテームだったかな、なんか人工甘味料が発がん性がどのこうのってニュースがバーッと出て、でアスパルテームだけじゃなくて他にも人工甘味料をいろいろ避けてる人は避けてると思うの。私も
何十年も前から避けてるわけですが、今更って思うんだけど、でも WHO が一言申すとなんかね、こうバーッとニュースになって、アスパルテームちょっとまずいんじゃないみたいなのを今頃気がつく人もいるわけで、そうしますね、アスパルテーム、まあ他の人工甘味料も使ってる大手メーカーさん結構多いので、ちょっとこれは健康志向という意味でアスパルテームやめようかみたいに、ね、多分社内会議してると思うんですよね。これね、買うにあたりやっぱりこう成分をしっかりと原材料のところ見て、良くないものはもうとことん排除して、これかなっていうものを選んでるんですけれども、あるアイドル、あ、元アイドルかな、どっちか分かんないけど、多分元アイドルっぽい感じの人がプロデュースしているというこのタンパク系のプロテインドリンクもチェックしたんですよね。そしたらね、さすがにその美容健康に強い関心があってのプロデュースだから悪いものを当然排除してると思ったら、人工甘味料普通に入れてて残念だなぁと、やっぱね、Amazon のレビュー見ると人工甘味料のところを指摘してるレビューがあったりとかして、いやー、なんかこうダイエットとか美容とかっていうのを仕掛ける側というか、インフルエンサー側からするとそういうメーカーさんに切り込んでって、これは入れるのやめましょうみたいなことを言うから、こんなにいいものができましたっていうストーリーを期待してたわけですよね。なんだけど残念かな。人工甘味料を入れる理由として、すごい甘いんですよ。めっちゃ甘いので、低カロリーになる、まあ低どころかカロリーゼロぐらいまでに抑えられて、めっちゃ甘いから、カロリーっていうカテゴリーだけでものを見るとカロリー低い方がいいなって思う、そして甘いんじゃないか続かないからっていう、そういうニーズに応えると人工甘味料を使うっていう流れになるんだけど、でももっとね考えると、やっぱり健康であることが美につながるから、健康っていう側面で本当にそれいいのっていう知識がないお客さんがそれを買うっていうね、その傾向がねまだまだあるから、ちゃんとねそういうのをこう発信していかないと、消費者が人工甘味料をできるだけやめようっていう方向にならないと、メーカーさんやめないとこも結構多いからね。メーカーを動かすには消費者が賢くなる。まあちょっと長かった、3つ目いきます。と楽しみは抑えて洗ってきた。洗いやすい、やっぱりなんか毎回ピッチ気に洗う。あ、こうやってね丁寧にするのはいいんだけども、そうするとやっぱり動画1本作るのすごい大変なのにね。キャラメルいきます。ちょっと楽しみ、あ、楽しみにしちゃいけない、あんま期待しないでね。ちょっとグレーホワイトって感じでしょ。ミルク感あふれると思うんだけど、しちゃいけない。牛乳入れます。ベジタリアンの方は、まあ、これもホエイ入っちゃってるけど、ソイオンリーのがあるから、ソイオンリーのパウダーと、あとソイミルクでいくといいと思うけど、私はこの組み合わせでいきます。120-80ぐらいかな。すごいしっかりしてる。メイドインどこだろう、何書いてある。ちょっと閉めてからひっくり返すね。メイドインね、え、書いてない。岩崎工業、日本の企業だね。でもなんか作ってんの海外かもわかんないけど、岩崎工業株式会社さん。素晴らしいです。このパッキン軽く振って、すごいね、軽く振るだけでもかなり混ざるね。でもね、スピーディーにガシャガシャやった方が、クリーミーな泡が。本当はここにこうホイップ入れたいんだけど、それ我慢して、でもこれを無理やりホイップ状にするには高速ガチャガチャをねするとこうホイップのような錯覚が起きる。
これでもね十分混ざってるんだけど、はい、じゃあホイップを作りますと、タンパクを止め、期待を裏切らない、はあ、来た、いいね、いい、これ氷を入れて、細かい氷をね入れたらすごい美味しいだろうな、もう冷たくてね、クイッとね、生クリームを想像しながらこのクリームをいただく、うん、次はカフェラテ、今回キャラメル、うん、クリーミーな甘さは同レベルです、カフェラテと。そしてどちらもラカンカで甘みをつけてるんだけども、キャラメルとカフェラテと違いは大幅にそんなに違わないけど、そうね、味もいいわ、甘みレベルは同じ、うん、いいね、これで50キロカロリーちょいでしょ、ビタミン、ミネラルとか他の要素がかなりこうプラスされてるので、本来ならばここにさらにサプリメントを補給してみたいな、そういうね、一手間、二手間があったところ、まあ、割とこれで、そういったプラスアルファの栄養素も摂取できる。タンパク止めは、渋谷の宮下パークってとこ、上でなんかイベントたまにやってるよね。で、そこに、タンパク止めの、なんかね、特設ブースっていうか、タンパク止めカーみたいなね、のが現れて、そこでプロモーションをしてたので、初めてそこでタンパク乙女って名前は聞いてたんだけど、今回それとは別にこうプロテインを美味しく健康的に取れるのないかなって探してて、タンパク乙女がね出てきたので思い出して、あ、そうだこれだと思って、お値段的には安くはないかなと、でもバカ高くもないかなと、これだけ栄養素がなんだろう、プロテイン以外のあらゆるものを入れてくれているっていう意味で、のバランス、総合的にいいバランスを保ったドリンクとしては優秀だと思うし、これだけのお味を出せてるっていうのも優秀だと思うので、まあお値段なりの良いお品だと思います。ごちそうさま。